スキーアート。RC カーを展開。もうこれ以上は無理。どうやらこれが暗号キーのようだ。このキーカードはどこを開けるんだ？注意していてくれ。
1号危険領域。金庫室は目の前だ。誰がやられた？認証成功。アクセスを許可します。警報だ。ディビジョンが金庫室に入った。問題ない。大統領は移動させた。上でおとなしくしてるよ。嘘だろ。奴らは大統領を捕らえていたんだ。任務を更新する。大統領の居場所を探り連れ戻してくれ。金庫室のそばのデータセンターでアイザックをセキュリティに同期してくれ。クエリーを検索。対象者の位置を特定。AS 大統領だ。回収用のヘリコプターを手配する。
封鎖を開始。アイザック、金庫室の出方は？金庫室からの出方を検索。該当なし。このガラクタが。少し待ってくれ。西の壁をぶち抜ければ近くにあるメンテナンス用トンネルを使える。一か八かだがこれしか方法はない。アイザック、大統領の位置への道を示せ。ルートをハイライトします。たく、ようやく役立ったな。どうもアイザック。イヤホンを渡してくれ。
見えた。上がってこい。ゴーゴーゴー。そいつは最悪だな。ソドモは一人残らず殺した。でなきゃ気が済まないから。当時大統領を失ったことが残りの評議会に報告されたら装備品の供給が尽きるわよ。捕まえろメイヘム。奴らは下に降りる気だ。
エージェントから応援要請です。ぜひこいつを見てくれ。会えて嬉しいぞ。これで在庫が潤う。ありがとな。これでお互い満足だな。地下鉄の入り口を大量のブラックタスクが出入りしてる。何かを企んでるわ。
どうもエージェント。よし、迅速にそれぞれの部屋の安全を確保して防衛線を築いたな。よくやった。だがまだ終わりじゃない。地下鉄の入り口を大量のブラックタスクが出入りしてる。ブラックタスクの部隊が。よし、迅速にそれぞれの部屋の安全を確保して防衛線を築いたな。よくやった。だがまだ終わりじゃない。ブラックタスクが航空宇宙博物館に潜伏してる。追い出してくれ。ブラックタスクはもう足場を固めてる。奴らを排除するのは簡単じゃないぞ。ローカルエリアネットワークを検知。端末やラップトップは全て確認してくれ。奴らの情報が多いほど待っている。
システム抑制。するんだ。 UAV を展開する。横にいるよ。
ネットワーク信号を検知。いい兆しだ。探し続けよう。了解。最後のホールを確保しろ。端末があるはずだ。連中を始末して何があるか調べろ。面から叩く。蜂の巣にしてやれ。片付けるぞ。あいつはもうダメだ。
再フォーマット中止。失われていないデータ 0.7%。 念のためリカバーしたデータは技術班に送っておく。博物館を確保。よくやった。転送してくれたデータが役に立つといいな。エージェントがグループを離脱。グループを去りました。セーフエリアに入りました。地下鉄の入り口をブラックタスクの部隊が出入り口に近づいてる。それ以外動きはないわ。セーフエリア検知。ブラックタスクの部隊が出入り口に近づいてる。施設を探索し設備を守れ。ブラックタスクの連中は全て始末しろ。いつも通りだ。目標を保護する。仕留めてか。目標を防衛する。ブラックタスクの増援がそっちに向かってるわ。
をつけられない。行くぞ撃て。やられた。敵はここだ。確認した。システム中断。エージェントがグループに加入しました。一人死亡。仕留めだ。エアバースを使う。エージェントグループに加入。UAV を送る。
ブラックタスクが衛星アンテナを攻撃している。排除してくれ。衛星アンテナ B への攻撃感知。もっと攻撃しろ。ターゲットはここだ。衛星アンテナ A への攻撃感知。何か見えた。衛星アンテナ C への攻撃感知。了解。目標を始末する。衛星アンテナ C への攻撃感知。アーマーが壊れそうだ。衛星へのアップリンク検知。くそ、ブラックタスクがディビジョンの衛星を狙ってる。下の研究開発室からネットワークにアクセスしてるぞ。阻止してくれ。当たったな。カ
研究開発室へ行ってケリをつけろ。こっちに敵がいる。動く者は全て撃て。生体信号危険領域。今向かう。あばよ。なんと敵将ね。敵を確認。衛星は元の場所に戻り、敵も一掃した。よくやってくれた。エージェント、情報によるとブラックタスクがキャピトルビルに拠点を構えてる。面倒なことになる前に対処してくれ。幸運を祈る。エージェントがグループを離脱しました。
地下鉄の入り口を大量のブラックタスクが出入りしてる。何かを企んでるわ。地下鉄の入り口を大量のブラックタスクが出入りしてる。何かを企んでるわ。地
地下鉄の入り口を大量のブラックタスクが出入りしてる。何かを企んでるわ。エージェントが死亡。地下鉄の入り口を大量のブラックタスクが出入りしてる。地下鉄の出入り口付近でブラックタスクの動きがある。エリア内の敵を一掃しろ。ルアーガイナ飛行中。速やかな医療処置が必要です。エージェントダウン。油断するなよ。
どんどん進め。奴らはフードコートに入る気だ。銃の外傷を検知。こいつがお気に召すかな。行くぞ。開始する。速やかな医療処置が必要です。エージェント行動不能。見失った。仲間がやられた。次は仕留めてやるからな。了解。対応する。突っ込んでくるぞ。仲間が倒された。気をつけろ。EMP がいるぞ。動きを止めろ。命中だ。敵を確認した。ゴールに向かえ。
汚染エリアに入り液化した DC-62 を検知。まずいな。街で見た DC-6 は劣化して効果が失われていたが、こいつはまだ新品の備蓄をさせたようだ。気をつけろ。弾を投げる。側面を取らせるな。作動中のターミナル検知。回収したデータは全て転送しろ。奴らの目的が知りたい。助けはいるか。目標が消えた。気をつけろ。大勢いるぞ。目標はあそこだ。応援してる。やられたぞ。奴らの情報は見逃すな。いい調子だ。データを受け取った。トンネルシステムがバックアウトだ。ペシェントダウン。どこに行った。目標接近。了解です。苦しんでるぞ。消えなきゃ撃てない。おやすみ。最優先でプラザからの輸送要請。バレルの準備も整う。抑え込まれてる。いいえ。
向かえ。エリアを制圧しろ、エージェント。攻撃す。スナイパーはあなたが隠れられないようにする。敵を捕捉した。攻撃を開始する。コピー。隊形を組む。ドローン飛行する。やられた。ブルーサンズはあの DC6 人の弾頭に目をつけたところまでは良かったが、野心に欠けていたな。この液体をリバースエンジニアリングして大量生産の体制を整えれば我々は敵なしだ。トゥルーサンズ同様冷酷な上、ブラックタスクはより賢く野心的だ。お前のおかげで戦争犯罪を防げたな。エージェントがグループを離脱。エージェントがグループリーダーに昇格しました。この場所は敵で溢れてる。ブラックタスクの大物もいるわ。エージェントグループから招待されました。グループに加入しました。ブラックタスクの輸送機がビルの裏手の広場に幹部を下ろした。作戦を指揮しているのはきっとこいつね。エージェント、そいつが目標だ。現場を確保し敵を一掃しろ。
何としてもブラックタスクの指揮官を始末するんだ。セーフエリアに入りました。生体信号危険領域。エージェントダウン。リロードする。静かにしろ。今助ける。助けろ。必ず援護が必要だ。銃の対象を検知。生体信号危険領域。エージェントが行動不能です。システム中断。速やかな移
機銃がいるな。気をつけろ、回復したぞ。銃器の外装を検知。エージェントダウン。エージェント生体反応ゼロ。仲間がやられた。あれを保護しろ。エージェントならすぐに殺せる。リロードする。援護してくれ。6人だろ。援護する。
俺が守る。側面からだ。敵を確認。エージェントが回復したぞ。エアバーストだ。味方がやられた。身動きが取れない。もう撃たれるなよ。何も見えない。仲間がやられた。速やかな医療処置が必要です。敵はここにいる。大勢の敵がビルの南で配置についてる。了解。南棟を制圧しろ。
仕留める。手が出せない。敵を排除。速やかな医療処置が必要です。エージェントが行動不能です。
が屋上にビーコンを設置したようね。なら破壊しないとな。グレネードを投げる。生体室の危険領域。ドローン飛行中。終わりだ。コット死んだのか。移動とつないでる。クソ回復してやがる。仕留めた。重度の外傷を検知。やつがいる。エージェント行動不能。封じられたグレネードだ。エージェントが死亡。エージェントが助けを求めています。フラグを投げるぞ。側面だ。グラネード。火を消してくれ。エージェントダウン。ここから動けない。移動しないと。ドローンを展開する。やられた。エージェントが助けを求めています。あんたみたいなエージェントが大勢いればね。